吉谷さん、早速ね、GPS 財布で検索すると出てきましたよ、これ。なんかね、ちっちゃいカードとかチップみたいな、キーホルダーみたいな、ほんとちっちゃいやつですよね。小指大サイズのやつ。これをキーホルダーにつけておくか、財布の中に入れておくか、財布の、なんていうの、ジッパーのところにつけておくと、なくしても大丈夫じゃないですか。なんか、ピーピーピーって、スマホとかで呼び出せるんで、ほら。こんなちっちゃいですよ。これいいですね。私もね、買おうかと思います。で、財布ね、私も今年なくしたんですよ。で、ホームセンターに行って入れてたんですけども、ホームセンターの駐車場からホームセンターに行くまでに、ほんと10メートルぐらい歩く間になくして、すぐ取って帰ったんだけども、全然なくって、車の中かなと思ったらなくって、すぐね、交番に届けて、私どんなカードが入ってたかっていうのを覚えてたんで、カードの再発行をすぐね、その瞬間して交番に行ってって感じで出てこなかったんですけども、そうですね、1時間ぐらいしたら全ての手続き終わって、で、翌日にはカードがもう再発行のが届き始めてね、まあ事なきを得たって感じですけども、まあ現金はね、いくら入ったか覚えてないんで、まあそれはそれで諦めないといけないと思いますけども、焼肉屋のポイントカードがね、1万以上貯まってたのが、ゼロになったのが明確に覚えられてたんで、ちくしょうと思いましたね。まあそのぐらいですかね。でもやっぱり、亡くなったこととか、してしまったことってもう取り返しがつかないんで、だから次どうするみたいなことを考えていかないといけないんですよね。だからくよくよしても、くよくよする時間も無駄なんで、まさに吉谷さんがね、じゃあ財布のネタなんとかって言ってたじゃないですか。私はそのネタを使って早速 GPS のね、この Amazon で買えるやつのレビューってことでもないですけど、こんなんありますよみたいなね。3000弱からそれこそ1万円ぐらいまでありますね。私ね、スマホをよくなくして、スマホをなんか iPad とかで探すことが結構あったんですよ。とこれね、1メートル近くまで見つかるんですよね。だからね、これ平和公園になくしたこともあって、GPS で探すと、もうほんとピンポイントで出てきたんで、なんかね、通常だったら見つけられないものをピンポイントで探し当てたみたいな経験もありますからね。だからね、iPhone 最高みたいな感じですね。で、Apple の、タブレットで探すんですけどね。すごいなと思いました。という、ネタ提供ですね。物をなくしても今 GPS があなたの代わりに探してくれます。いってらっしゃい。